試合時間は1試合10分です。今の得点が1点、フィジカル強くインサイドに切り込んでくる、これを決めてきた。この12の文字が今減っていってますけれどもね、これをショットクロックといって、さあ鹿児島としては畳みかけるチャンス、福山としては守りたいところ。これはバスケットカウント、時間、プレー時間をシェアするのが非常にスタミナを温存する意味でも大事なことです。入間側、さあここは平です。相手も守りたい日本のディフェンス、入れてきました。18点目、鹿児島ボール、平良樹。もう一本来るか、さあ平良、彼は非常にアタックが得意だ。ナイスショット平良。おっとここはツーポイント、ここは平良、ヨウが落ちる。藤田から平良が一本フリック、ナイスショット、これは落ちる。しかし鹿児島ボール、平良、ここは左から、ここは抜け出す。タイガー、オーライ、ナイスショー、やり始めて、ここでインサイドも頑張る長谷川翔。タイガーが抜け出す、ここは1得点。決めてきました。